こんばんは、ピクソロジックなるかです。今日もスカルトをしていきたいと思います。では、自分の声が聞こえる。おっとっと、よいしょ、はい。ではですね、引き続き作業を行いたいので、前回制作をしたデータを読み込んで、よいしょ。4月13日が最後だったんですね。で、ちょっと前ですね。よいしょ。一応、ここまで制作が進んでいます。で、多分フロアが入ってますね。こんな感じなので、ちょっと絵に近づけさせながら、いろいろと調整していきたいと思います。単体で見ると悪くはないんですけど、やっぱ絵と並べると、見劣りするって感じの形なので、ちょっと調整していきたいと思います。あとですね、今日は、少しスタッフ側からの要請があってですね、2時間に収めてくれということなので、2時間枠で、やりたいと思います。よろしくお願いします。ワンクリックでソロしたいですね。ZBrush Core だとソロモードにワンクリックで切り替えるっていうのができないので、ここのボタンを押していただく必要があるか、またはここにショートカットを割り当てれば可能なんですけど、いつも自分は左クリックで、1回クリックすると更新されるっていう、そういう設定にしてるので、ちょっとコアの方に来るとやっぱその違和感が出ちゃうんですね。でも大したことじゃないので、鳴らせば大丈夫なんですけど、ついつい手癖でやっちゃうんですよ。ちょっと全体を整えていきながらですね、あと例えばこのカバンの作成だったりとかですね、あとこっち側のカバンだったりとかっていうのを作っていきます。あと手の調整だったりとか、細かいところがまだまだできてないね。ここ最近すごく暑いですよね。なんか部屋が今灼熱地獄になってて、パソコンの CPU がガン回しになっててですね、そこにパソコンがあるんですけど、排気熱量がすごいんですよね。で、何か制作すると、ボーとか言って熱が出て 熱くなっちゃうので、しばらくしたら換気しないといけないみたいな状態になってて大変ですね。スプリットした方がいいですね。スプリット、そっか、自動グループしてからですね。マスク。これで OK ですね。で、ダイナメッシュ。はい。そうですね。ファンの周りでなんとなく分かるっていうのが、なんとなくこう、パソコンいじってる人だったら共感できるところなんじゃないでしょうか。あと、あんまりパソコンのファンの回転率が高いと、あ、テストしなきゃって思うのが、大体この時期ですよね。冬って大体厚着するじゃないですか。で、厚着すると、毛とかのほこりがですね、たまりやすくてですね。で、パソコンのファン定期的にやってないと、冬から夏にかけて、一気にこう、ファンの中にほこりが溜まってですね、パソコンがダメになったり、動作不良を起こしたり、速度が遅くなったり、サーマルスロットリングって言って、CPU の性能をフルで発揮できなかったりと、いろいろとあるんですけど、
せっかくなのでゴールデンウィーク中にパソコンの清掃だったりとかをすることを個人的にはお勧めします。自分も一応清掃したんですけど、なんかどうもなんか詰まってるのでもうちょっと清掃しないといけないなって思います。自分のパソコンはなんだケースの表面上に、シート状のフィルターみたいなやつかましててですね、ファンの手前にあるんですけど、その下から入ってくる、まあ、空気をですね、フィルターがこうホコリを入らないように止めてくれるんですけど、これ取っ払って清掃はしたんですけど、それでもやっぱ熱がちょっとこもってる感じがするので、まあ、多分単純に部屋が暑いんだと思うんですけど、結構そこら辺が影響しますよね。Hello, i3 and 4GB RAM good enough for starting with ZBrush because I don't want to start with a more expensive laptop. Yeah, you can start with them, those specifications, but it's better to have a better core, like for example i5 and 8GB of RAM. But if it's less than that, we usually don't recommend it because especially if you want to sculpt a model which is more than like 8 MB of like no not megabytes 8 million polygons, we usually recommend having at least 8GB of RAM at that point, because if you open up like a Chrome, like Google Chrome, and then seeing a reference and then sculpting it, then it's better to have a better PC for those kind of like uses. You can't really do multitask on 4GB of RAM, so it's really hard. But yeah, it can run on that PC, but it's not really recommended. まあ、パソコンでおすすめのスペックはがあるかっていう話というか、どちらかといったらこのパソコンで こういうようなスペックで走らせるかっていう、お話で、 i3 の、4GB の RAM で、まあ、仮想メモリで走らせることは可能かっていう質問だったんですけど、まあ、できるにはできるんですけど、問題は結局例えば、横に画像を表示したりとかですね、もうちょっとじゃあスカルプトしたいってなった時にちょっとパワー不足感が否めないので、まあ、もうちょっといいものを買った方がいいですよっていうお話を今しました。今パソコンも結構安くなりましたからね、特に今いろんなパソコンショップがですね、リモートワークの関連なのか分かんないんですけど、ちょっと今、いろんなセールやってるみたいなので、I'm currently studying game art and 3D animation in universities, and as next lesson we will have ZBrush. Is it hard to learn? I only started with Maya and Blender so far. It depends, but like the hardest thing with ZBrush is getting the fundamentals of like art in general. So basically I explain this all the time, butyou got to get the fundamentals of the artwork, like getting the shapes, getting the general like outlooks or the silhouettes of the shape. So those kind of stuff is more important than like the operation itself. And the like the operating part of ZBrush is not really that hard. Like if you just use a couple of brushes and Dynamesh, it's mostly it.If you really like go to nitty gritty details, yeah, it's gonna be like a bit more challenging, but after you get the fundamentals done, then it's gonna be really, really easy for you. So if you have those fundamentals already,
It will be like really easy because it's not going to take you that much time to actually learn the software. And like learning the software isn't really the important part. Like making the artwork itself is the really important part in general. So I think those like parts would be more important for most artists and in general. Like, yeah, it's gonna be easy to like actually like do some sculpting, like, but if you go into like more polygon modeling in ZBrush, and then if you want to do specific stuff, then yeah, it's gonna like take you some like 10-minute videos of Ask ZBrush or some like tutorials explaining the concept. And we usually have a lot of like videos covering those topics, so should be fine. So yeah. So my colleague Joseph is explaining a lot of like things specifically in ZBrush, like about like technical stuff, and he usually covers most of the topic. I think it's, yeah, like most, like 99% of the topic done inside ZBrush. So yeah, it should get the things done what you want to learn. And yeah, those kind of like fundamentals is more important than learning the software. Are you currently sculpting the spine? No, the hair. Oh, spine of the model, you mean? Yeah, like I'm gonna add some details after on, but currently I'm just getting the basics done, and then like adjusting the shapes afterwards. As a developer in ZBrush, do you create the software or scripting? I usually like my like job title is more the marketing side of ZBrush, so I usually explain ZBrush in Japanese. Well, I'm area manager of ZBrush marketing, so I'm more doing some more marketing side of things. So I usually go into events, explain stuff, or set up a meeting explaining what kind of like software is ZBrush, and then like actually showing them while sculpting. And like I make tutorials around ZBrush too. So if you, well, it may not relate to you, but if you go to Pixelogic YouTube, Pixelogic JP YouTube channel, there's a like, couple of videos I've done explaining stuff in ZBrush in Japanese. And I sometimes like give some feedback to the development teams to actually like think about new features, and then explaining what kind of like features could be added or implemented to ZBrush. Or like changing a couple of like things inside ZBrush to be more like suitable for artists. So usually if I go to meetings, they expect like does it have English support? Yes, of course. This is English software, so it's made in US, so it's basically
the support itself is done by English, and there is an international support channel for Pixelogic. So if you have like issues or some like supports needed, then you can go to Pixelogic page and then like look at the support section to ask support. Yes. I was asking about the fundamentals of software creation, like creating ZBrush internally, initially. My job title is not really developing ZBrush, so that goes more to other developers. ちょっと日本語よりも英語コメントが多くなっちゃったので英語で回答してますが、日本語コメントも大関係ですので。もし何かあれば。You gotta ask Joseph then. Like sometimes it's like hard to answer other people's like tasks or jobs they assigned to. So if you're wondering what kind of like stuff is Joseph doing, then you gotta ask Joseph. But yeah, he's more like explaining stuff and then doing support a lot of like times, and then like giving feedback, taking a look at development. No problem. さて、じゃあちょっとですね、手元でカチャカチャいじくってるだけだと作業は進まないので、カバンをちょっと作っていきましょう。このでっかいやつですね。ちょっとシワを作って、その後に、この固定部分ですね、を作っていこうかな。で、今回フィギュア用なので、ここあんまり深くしないようにしましょうね。ここ深くしすぎちゃうと、あとで抜き出せなくなっちゃうので、そこをちょっと考えものですね。こんな感じですかね。で、ちょっとスロープを作っておいて、こんな感じで。もうちょっと深くしようかな。There is a trial?There is a 30-day trial. So if you go to pixelogic.com, you can look up for the tutorial page. So get ZBrush, try ZBrush. So here you go. There's only ZBrush trial for 30 days. There's no ZBrush core trial.
If you want to test out ZBrush Core, then the best way could be to buy the subscription for 1 month, which is, I guess it was $9? Yeah, close to $10. So you can try out the subscription for ZBrush Core for 1 month for $10. ですね、角っこをちょっと維持したいので、先に1回スムーズを抜きにしてディバイドをかけて、2回ほどやった後にスムーズをかけます。でこうすると、角っこを維持しながら丸みをつけることができますね。こんな感じ。で、これにちょっとスカルプトをしていきます。で、大まかな形状をちょっといじくりたいので、まず先に解像度の低い、状態でいじって、でその後にちょっとずついじっていくっていう形ですね。ローカルが重いですね。画像を横に並べときますか。よいしょ。あ、自分、あくまで自分の参考用にってことですね。どうしよう。で、これで、ある程度、背面マスクをつけて、スカルプトしていけば、内側の厚みとかは影響しないので、あとちょっと見づらいので、マットキャップグレーとかにして、で、スカルプトしていくと。これでもちょっと解像度が低いぐらいなので、これぐらいでいいかな。こうクリーブルドアップって結構かっこいい、あの四角い状態の線が残っちゃうので、これをですね、たまに α1 とかに切り替えてあげると軽く丸く丸い形状が出来上がるので、個人的にはよくこっちを使いますね。ちょっとだけいじくってあげて、でスタンダードとかもいいんですけど、スタンダードって盛り上げがちょっと少なかったりとかするので、こういうような使い分けをします。あくまで個人的なブラシ設定なんですけど、まあ、こういう設定もありますよっていう感じですね。自分もよくやっちゃいがちなんですけど、もういきなりここでダムスタンダードブラシでいきなりこう掘り込みガンって入れちゃうのもいいんですけど、ちょっとずつ慣らしていってですね、追加していくのもありかなと。特に布の生地とかに関しては、ダムスタンダードがこう使える場面って意外と少ないんですよね。よくよく形状を見ていくと。で、自分はしょっちゅう使っちゃったりとかするんで、悪い癖だなとは思うんですけどね。So, do you punch it into 3D when it has already finished? When I'm pro, I want to make my mini-me into 3D print. Oh, yeah, yeah. For this model specific, I was thinking about like, actually printing it, but maybe not. I actually making another model, which is done in ZBrush.And I think that's going to be the actual print. So for this model, it's just a ZBrush core sculpt. But for the other like ZBrush model, it's going to be printed and painted. So this is mainly just doing some sculpting.
とシワのきつめのところの部分だけをこうさっとダムスタンダード入れる感じで。反対側も同じくって感じですかね。なんかドローサイズがちっちゃい。そういえばゴールデンウィークにもう突入してもう、半分早くないですか。うん、もう半分ですよね、ゴールデンウィーク。早い。皆さんどうお過ごしでしょうか。お、マスクがかけてるのかな。あれ、ああ、わかったわかった。なんか薄くなってるからここがなんか判定入らないんですね。こっち側に影響しちゃってる。自分はゴールデンウィーク中ちょっといろいろと部屋掃除だったりとか、てかいつも部屋掃除してるような気もするんですけど、部屋掃除だったりとか、まあいろんなスカルプトの資料を見たりとかしてました。あとはちょっとだけゲームやったりとかですね。もともと予定もなかったので自粛も兼ねてインドアですねなるほど、そうですね、やっぱインドアにいないと。ゴールデンウィーク前には解除っていうのが一番最初に言われてたんですけど、まあそれ聞いてた時もまあ無理ですよねと思ってたんで、まあ長くは続くでしょうねって。で結局そのなんだ、2月頃から騒がれてた時にはもう長引くのはなんとなくさしていたので、まあでもここまさすがに5月6月まで食い込むと思ってなかったんですけどね、そこまでひどくはならないだろうって思ってたら、ああ案の定食い込んだなと。なんだろう、悪い予感って当たるんですよね。なんて言えばいいんですかね、ジンクスしちゃったみたいな感じですね。にしてもまあそうですね、結構経済的には厳しいですよね。お、こんばんは。まあちょっとあんま暗い話は生放送でしたくないですね。せっかくのゴールデンウィークですからね。個人的にはファイナルファンタジーの7のリメイクをちょっとだけやって、今どこだっけ、ウォールマーケットのところですね。コルネオが出てくるところですね。あ
そこの前までは進んだので、ぼちぼちですね。グラフィックは相当いいですよね。何かキャラクター作りたいですけど、自分も。スクエアさんの作ってるような、ああいう、なんだろう。あれはフォトリアリスティックって言っていいのかわかんないですけど、半フォトリアリスティックな感じ。あの、デッドアライブみたいな感じの、日本独特のフォトリアリスティックみたいな感じの雰囲気あるじゃないですか。ああいうのを作りたいなってちょっと思ってるんですけど、一回ぐらいは。でもやっぱり経験足りないなと思って。あの、不気味の谷に落ちるのが怖くてしょ。ちょっと今度やってみようかなと。ああいうのって、なんかちょっと、名称あってもいいと思うんですけどね。あんまり、名称聞かないですよね。あれはフォトリアリスティックとはいい。あれはフォトリアリスティックなのか、わかんないですね。なんか、物とか、衣装とかっていうのはすごくリアリスティックなんですけど、デフォルメ具合とかっていうのは、あれは完全にフォトリアリスティックかって言ったらそうでもないですからね。個数考えると恐ろしいですね。そうですよね。しかもあのゲーム用になってくるともう動かす前提で組まれてるんで、スカルプトだけで収まらないっていう。自分はまあモデリングスカルプトメインでやってるので、あのまああんまりゲーム用途で考えなくていいので、まあ勉強がてらやるんですけど、まあそこまでは考えなくていいので楽なんですけど、あそこまで考えてやると前提条件がいろいろとあるので、できることできないこといろいろと分かれてきますよね。で、まあそこら辺のやっぱあの専門でやってる方の、あの先見性だったりとか知識だったりとか知見だったりとかっていうのがあるんでしょうね。 Which part is the hardest when you're sculpting anime characters? Hair color or the body parts? Hair, I guess?キャラクターを作ってるとき、アニメキャラクターっていうか、アニメ調のキャラクターを作ってるときに、難しい部分ってどこですかって聞かれたので、まあ、多分髪の毛かなっていう。I think the hardest part itself is like making it look similar or like having the feel to that character. So that part is really hard.And it takes really a like, lot of like, changes to actually get it done. So. ちょっとまだ四角が残ってるので、四角写しながら膨らませて、何が入ってんだろう、これっていう。足がしびれちゃいました。まあ今日はですね、9時までなので、
あと1時間半ですね。いやい。話してるとあっという間なんですよね。カバンも一つも出来上がってない。なんか毎回早い早いって言ってるような気がするんですけど、ちょっとさすがに何か作らないと前に全然進まないので。よいしょ。こんばんは。しても最近のゲーム相当グラフィックいいですよね。なんか自分のゲームのグラフィックの感覚がプレイステーション2とかプレイステーション3の時代でなんとなく落ち着いちゃってるので、プレイステーション4のゲームをやるとグラフィックすっげえなっていう。グラフィックの進化の歴史でよく言われるのが、あのトゥームレーダーの主人公のララクロフトっていうキャラクターがいるんですけど、そのララクロフトって長年こうなんだろう、バージョンごとによって結構改定がされてるんですね。それで、このバージョンはいつのっていうのを横に並べてですね、比較するとそのポリゴンのグラフィックの進化の歴史が分かるっていうのがあるんですね。でそれを見てみるとかなりやっぱあのプレイステーション4で進化したグラフィックっていうのはすごくなってるんで、でその後にまあ今度プレイステーション5出るじゃないですか、これよりも進化するのっていうと思うと、もう本当に制作する上での工程とか、あのスカルフトのモデリングの時点での管理するなんか項目だったりとかっていうのもとんでもなく増えてきますよね。Can you sculpt Sonic? Yeah, technically I can, I guess. But for now, I'll focus on the character sculpting. もうちょっと強度強めにしてやった方がいいかな。リアルタイムのプリレンダー並みに良くなってます。そうですね。だってこう今までであればカットシーンとか入ってたところに普通にリアルタイムで処理が行われてて、例えば装備変えたらそのまま映像に反映されてたりとか、映像というかカットシーンに反映されてたりとか、あれはあれでなんか充実感がいいですよね。でまあよくあのゲーム作られてない方とかゲームに関しての知識がない方に、まあ、お話しする機会が結構あったりはして、まあ、あのプリレンダーとそのリアルタイムレンダリングの違いみたいな話をよくするんですけど、気づかれてない方が多いですね。前のゲームの感覚でいるというか、なんだろう、このシーンは映像で、このシーンは、なんだ、普通にリアルタイムで動いてるゲーム内映像だっていうのは、こう
まあ、やってる人だったら分かるんですけど、あんまりゲームしょっちゅうやってない人で、そんなにゲーム開発に関して詳しくない人が見ると、その境目をよく分かってないっていう。だから、前までは、例えば、プレイステーション2とかで、例えば、まあ、武器が、背中に背負ってる武器が、自分の持ってる装備欄と違うみたいなのが、しょっちゅうあったんですけど、最近は全くそういうのが違和感なくなってきて、なんでこれできるんだろうみたいなことを言ってる方が、ちょこちょこいたりとかですね。まあ、そういう、あれはどういうことなんですっていう質問をされて、まあ、ちょっと技術的な説明にはなるんですけど、って話をしなきゃいけなかったりとかですね。まあ、そういうこともいますね。まあ、あれは、なんだろう、やってる側は別に技術気にしなくてもできますからね。それはいいんですけど、制作する側としては、ちょっと、ああいうの大変だろうなと思いますね。説明するのも。プレイステーション5、レイトリースまで対応するみたいなんですが、どうなのかもう想像つきません。そうですね。レイトレーシングって、なんだろう、今までは、やっぱ、無理って、計算処理的に無理って言われてたものだったんですけど、アルゴリズムで、まあ、擬似的にある程度のところまで持っていって、でそれでノイズを取っ払うっていう、そういうふうに、保管してあげることによって、擬似的に再現できるようになったっていう技術なんですけど。だから今までであれば、バケットレンダリングって言って、なんだろう、レンダリングした、こう、様子がこう、画面で、ぺーって、こう、横にバーってレンダリングしていく様子が見れる、のが普通だったんですね。で、それが、何をやってるかって言ったら、CPU のコア単位で、コアかスレッドだったかな、の単位で、一コマ、そのマスをレンダリングしてって、この順番にててやるんですけど、もはやそれをしなくてよくなったっていうか、それを並列処理でできるようになったっていうのが、そのレイトレーシングなんですね。GPU でのレイトレーシングなんですね。レイトレーシング自体は、何かっていうと、例えばコップとかのライトあるじゃないですか。で、ここの今、ここに縦線で走ってるライトって、そもそもこれ、ここら辺かな？こっちかな？ここか。ここに映ってるライトって、じゃあどこから来たのっていうのを追跡するんですね。で、その、なんだろう、ライトを走ってどこに当たるかみたいなやつをそのやるんですけど、その、説明が下手くそだな。すいません。まあ、ライトをかけて、じゃあどこに着弾するかっていうのをちゃんとクソ真面目に計算するのがレイトレーシングなんですね。で、今まではそういうのを擬似的にやってたとか、あとはその、ある程度面積に合わせてエリアでやってたりとかしてたんですね。で、そういうごまかしを比較的しなくてよくなったんですよ。で、それがすごいんですよね。今までだったら、こう、なんだろう、シェードマップって言って、影が落下する位置を、決めてですね、そこに、テクスチャーみたいな感じで置くんですね。で、それで、そのエリアの部分に、こう、影が落ちたときにキャッチして、それを描画するっていう。だから、キャラクターの足元に映ってる影だったりとかっていうのは、今まで疑似表現だったりとかしたんですね。で、レイトレーシングでわざわざそうしなくても、普通にライトを配置して、で、あとは影が自然に落ちるみたいになるので、もうなんだろう、今までやってた回りくどいやり方をしなくて済むっていうのが、一番のいいところですね。だからそこら辺が、すごいですねって。一番わかりやすい例で言うとそうだな。あとは鏡か。ゲーム内で鏡のシーンがあって、鏡にキャラクターが映るんですけど、今までは例えば2つ部屋を用意して、同じキャラクターのコピーを置いてあげて、反対側に。で、それで、なんか、例
たまたま鏡のところにとあのたどり着いたときに、表示するみたいなことをやってたんですけど、あのそういう回りくどいなんか演出をしなくて済むようになったんですね。だからそうですね、次世代機は相当そこら辺が、まあ、演出の一つとして加えられる。今までは鏡とかの表現っていうのは、まあ、本当にやらなきゃいけないみたいな時にはそういう風な処理をしてたんですけど、まあ、みんな避けてたんですよね。あと水面に花火が映ってるとかっていうのを、雰囲気として演出できなかったんですね。だからそれやりたかったら映像で出さなきゃいけないって。相当グラフィックも良くなりますし、今までやってたごまかしをしなくて良くなったので、できる表現も変わりますし、シーンとかで今までこういうシーンは避けようとか言われてたところが演出できるようになったりとか、だからハードが進化するとそれに合わせて表現も進化するので、今まで PBR でしたけど変わってくるんですかね。どうですかね。とりあえず PBR っていうのは何かっていうと、今までは例えば暗い画面の、まあ、例えばじゃあ暗闇の中にある物体っていうのはそれ専用のテクスチャーが用意されてたんですね。で、PBR っていうのは、そうしなくても、どんな環境においても使いますっていうか共有のテクスチャーでできますよっていう、だからもう物理的にある程度正しい、ものを表現できますよっていうのが PBR だったんですよ。なのでそうすると例えばラフネスだったりとか、アルベドとか、用意するじゃないですか。メタルネス、ラフネスみたいな。でそれで用意して、割り当ててあげることによってそういうのが表現できちゃうんですけど、それが変わるかっていうとそれはまた別の多分やり方とかそういうもうちょっと細かいところになってくるんでしょうね。例えばそうだね、今のところ PBR とかにはないのはコースティックだったりとか。コースティックって何かって言ったら例えばコースティック先生するの難しいね。ガラスの中の乱反射みたいな。っていうのが、その、なんだ、表現できるのがコースティックなんですけど、そういう、なんて言えばいいんですかね。もうちょっとなんか、極端な例のところに入ってくると思うんですよ。でそこが結局現実的に処理できるぐらいの時間まで短縮できるかって言ったらどうなのかなっていう。表現はしたいんだけど現実的にそのなんだ 60fps に耐えられる速度で全部計算できるかっていう話なんですね。How long do you learn for sculpting to be pro? Do you practice every day? Well, it depends. Like, a lot of like artists don't really say how many hours it takes to become a pro. So it depends on like what you do, like what you sculpt, and how to actually practice or how to learn things. So.Like sculpting time or like sculpting hours doesn't really determine if you become a pro if you touch certain like hours or stuff. So it's not like that. So
It's hard to say. こんばんは。すみません、今回解説してる内容結構間違ってるかもしれない。あんま気にしないでください、細かいところ。自分は専門ではないので。ゲーム系統のレンダリングとか、あとはレンダリングの、なんだろう、処理周りっていうのは結構複雑なので、自分でもやっぱり分からないことっていうのはやっぱり調べてたりとかするので、すごく間違ってる内容を説明してたら申し訳ない。質問なんですが、ZBrushの一つ一つを丁寧に説明しているような本やサイトでおすすめなのはありますか？ちょっと英語にはなってしまうんですけど、ZBrushガイドのパブロさんがかなりいい解説を出してますよね。彼が出しているダブルアクションブラシっていうのは本当によく分かってないとできない。ブラシ設定だったりとかするので、ここら辺はおすすめですね。その結局ブラシの設定だったりとか、あとはなんだろう、ストロークの設定だったりとか、細かい設定一つ一つ解説してるものっていうのは、ドキュメントがある程度やっぱ解説はしてるんですよね。でじゃあそれよりも細かいやつになってくると、まあちょっと難しくなってくるんですよね。なんでかさ、そもそも個別に数値のこれが何を意味してるかみたいな話をしても、全体的なものは理解できないんですよね。例えばダイナメッシュの解像度の数値みたいな解説を見ても、ダイナメッシュが何をやってるかっていうのは理解できないように、結局全体をまず理解してからやらないと結局あんまり意味がないっていう。だからブラシがどういう仕組みで、どういうふうに、ストロークされて、どのように描かれているかみたいなものをまず見た上でやったのが効果的かもしれないですね。そうですね、ブラシは結構難しいですね。やっぱ操作項目が多いので、自分もたまに欲しいブラシがあるんだけど、これできないかなって、まあ、スタッフにも相談するぐらいなので、例えばポールとかジョゼフとかに聞いて、うん、それは難しいねみたいなことを言われたり。あと、設定だけではどうしてもできないブラシとかもあるんで、それは結局専用のブラシじゃないとできない挙動だったりとかもあるんですよね。だから、ブラシのスタンダード1本で何か、変えれば全部できるってわけではないんですよね。
ソースコードレベルでいじくんないといけないっていうのもあるんですね。まあ、特殊な例にはなるんですけど。ちょっとここが普通にカクッとしてやってるのでこれだとなんか厚紙みたいになっちゃってるんで、もうちょっと崩して、This mesh has a lot of polys. Are you going to use zero mesh? If yes, how high would you set the target polygons? Yeah, if you're going to, since this is ZBrush core, there's no zero mesh, but if I'm using ZBrush, then I'll set the polygons according to the size of the model itself, and then how many details it has. So for example, if it has a, like really like small details, and then if that detail is affecting the overall shape, then you're gonna have a higher poly count. But like for example, if you have a model like this, which is just the wrinkles, it's not really a like the wrinkles itself is like highly affecting the silhouette or anything. So this is going to be a, like lower polygons, like 5,000 polys, and then applying some like subdivision levels to actually have the close poly counts I've had to the actual poly counts before the zero measure happened. So then I can project back the details. Does ZBrush always hold competition for artists? Looks like Clip Studio Paint. What? Hold competition? So you're asking, do we do competitions to the artists? No problem. Yeah, it's a hard question. So it really depends on like what kind of model you have. So for example, the bag itself doesn't really have a lot of like complex shape. So it's going to be like 5K is enough. But if you have a model like a body, like this, then it's gonna have more, it's gonna need more poly counts to actually have the basic like shapes done. So you need to keep in mind that the size of the model and then how much details you want to retain from that model is, and then like what kind of like silhouette it has is important. I'd say for the body, I guess it's like 20K at least. So yeah, 20K, and then doing some more subdivision levels on top and then projecting back the details. さて、じゃあ次、硬いカバンの方ですね。
カバンがですね、これ、ちょっと固めのハンドルなんですよね。なので、プリミティブをちょっと多用して作っていきたいですね。まあ、とりあえず、こっちのカバンの輪っかを完成させちゃいますか。で、輪っかの作り方なんですけど、今回はですね、どうしようかな。キューブからちょっとじゃあ伸ばしていきましょう。キューブを作って、キューブ、よいしょ。リズム 3D。で、ここがいらないので、取っ払っちゃいます。非表示分割で、お、大丈夫か。よいしょ。はい。で、消します。はい。で、これで、これを変形させますね。で、変形させて、多分この下の2つはいらないなっていう。だからこれ半分ぐらいですね。よいしょ。で、これをちょっと伸ばしましょで、今これ四角じゃないかって話なんですけど、ちょっとこれは調整してあげれば、そのまま使えるぐらいになるので、ちょっと足が、今日はしびれ気味ですね。で、大体の位置が取れたら、こっち側の方をマスキングして、ちょっとねじりましょうか。こんな感じで。肩にかかるぐらいですね。まあ、ここら辺の位置になっているので、で、これでちょっとサイズを調整して、これぐらいかな。あとは、ここの角の頂点をですね、いじってあげて、How much less features does ZBrush Core have compared to ZBrush? So, there's a comparison chart on ZBrush official page. So, if you look that up, when you start making a humanoid base mesh, do you start from a single sphere or do you use like multiple and then merge them or something else entirely? So, when I'm using ZBrush, usually I start with a sphere to make the head and then I make the entire body separately from a sphere.
And then the reason I do that is I can adjust the head size afterwards, and then it will be easy to position the head or like rotating the head slightly and then moving back to the original position to adjust it back. So I prefer to have the head separately compared to the other parts of the body. So if that answer helps. It's just my preferences, but yeah. Then I, like, at the end, I usually combine the model. But, like, if you look at the current model, I have the head, and then I have the body. And I have the hand for this particular one. But usually I combine the hand with the body. ちょっと英語コメントが多くなっちゃってますけど、まあ質問されてる内容はその ZBrush Core でどれぐらいの機能があるのっていう話なんですけど、まあご覧のようにですね、まあこれぐらいのモデルは作れるぐらいの機能は十分ありますので、これよりもやっぱ複雑な形状が作りたいとか、あとは例えばもうちょっと用途がしっかり決まってるとかになってくると、まあ、フル版の方を購入していただいた方がいいと思うんですけど、まだ始めたてで何か作りたいなって悩んでる場合にはすごくいいあのソフトウェアだと思いますよ。価格帯も安いですしね。こんな感じかな。で、これでもう片方を投げていくと、こっちにも必要なので。複製をして。ちょっと基準の角度変えて、でこれでスライドさせて、あ、そうだ、これをですね、マスクしちゃって、上の肩の部分だけ動かさないようにして、これで動かしてあげれば、まあ、大体同じような位置にですね、固まった状態になるので、で、これで、効果を反転させて、じゃあ肩の部分だけちょっとずらすとか。スネークフックでちょっとずらしますか。こんな感じかな。あと、コアでやっぱちょっと複雑な形状を作ろうと思うと、マスクとポリグループが重要になってくるので、そこら辺を活用すれば、こういうのは簡単に作れます。
こんな感じかな。荷物が下の方にガサーって行っちゃってる感じをちょっと演出したいので。こんなもんですかね。で、スムーズを一回解除して、ディバイドしてスムーズをかけましょう。こんなもんかな。で、まあ、厚みをつけると、より、フィットした感じが出たり、するんですけど、まあ、とりあえず今はこれで OK です。これ、後から厚みつける方法は、マスクをかけて、全体にエクストラクトっていうか、抽出をかけてあげればいいので、そうすると、厚みのついたメッシュが出来上がりますかね。さて、じゃあ次。カバン。絵の具とかが入ってる方のカバンですね。カバンに関してはこれどうしようかなと。仮で作ってあるので、ここが結構。極のついちゃってるキューブになってるんで、じゃあこれは普通のキューブに置き換えた後に、サイズを調整してあげて、こんな感じかな。で、一旦これを複製します。複製して、ここの、キューブを使ってですね、そのまま、ハンドル作りたいですね。なので、ここの、ソロ表示を行って、ここを取っ払いたいんですよね。で、これを取っ払ってあげて、削除、分割削除で、これを閉めると、トポロジー編集、そうか、穴閉じがないからダイナメッシュ前提なんですね。じゃあダイナメッシュしちゃいましょう。ダイナメッシュで、斜めがうまくいかないですね。ZBrush Core でのフリルの作り方。じゃあちょっとフリル後で作ってみましょうか。まあそんな難しくはないですよ。まあいろんな方法あると思うんですけど、自分の場合はそんな難しい方法はやらないタイプなので。どうしようかな。これは一旦複製して、そこにキューブを置いちゃった方がいいですかね。
動いちゃって、で、くり抜きましょう。片方ダイナメッシュにした状態で、下と結合して、下と結合して、これでダイナメッシュ更新と、これで OK ですね。で、ちょっと、カクカクが目立つので、あっと、やってしまった。もう一回やり直しですね。これで OK ですね。で、クレイポリッシュをちょっとかけて、これで OK ですね。で、ちょっとハンドルを下に。まあ、フリルに関してはですね、基本的にグネグネさせるだけなので、こういう作り方になると思うんですよね。こういう感じの。なので、大まかに形状を作ります。で、ここにスネークフックとかで、移動させて、これをひたすら繰り返していくと。で、スネークフックの方がここら辺は伸ばしやすいので、スネークフックブラシを活用して、でこういうふうに作っていくといいと思います。あとはですね、もう一つの方法は、円柱だったりとかっていうのを使って、例えばこういうふうな円柱を用意して、これの角をこうちょっとずつマスクするんですね。例えばこういうふうに。ちょっとエッジの数が微妙なんで、まあ、こんな感じですね。で、マスクを反転させて、中央でスケールをかけてあげると。するとこうなりますよね。で、これで、スムーズをオフにして、ディバイドしてあげるんですね。で、ディバイド開削除してあげて、で、この中間地点のところをちょっとずつ選択して、こんな感じで反転させて膨らませてあげれば、ちょっと歯車になってますけど、あとはここら辺をもう一回ここか。あ、
ここはカード数が足りなくて、ちょっと半端になってきますね。で、これで、例えば、もうちょっとへこましてあげれば、で、これでフリルっぽくなりますね。で、ここら辺を例えば、マスクを四角にして、反転でちょっと引っ張って、ちょっとぼかしも加えますか。ぼかし加えて入れると。で、こうやるとなんとなくフリルっぽい感じが出来上がりますね。で、これあとは微調整すれば。っていう感じになります。あ、そうだ 片方は作ってたんですけど、もう片方作ってなかったんですね。作らないと。これは確か円柱から作ってましたね。円柱をじゃあ反対側にも配置して、円柱の上の部分だけを取っ払って、こんな感じで。で、いらない部分を消しちゃって、移動、スケール、はい、回すや。で、大体の位置が取れたら、これをちょっと伸ばしていきたいので、適当なエリアを選択して、こんな感じ。で、土台が出来上がったら、あとはさっきのスネークフックの方法でグネグネさせていくと。
で、これ一旦マス、マスクしなくていいか。そっか、全体でかければいいんですもんね。抽出で厚みをかけます。保存が入ってましたね。これで OK して。ちょっと厚いかな。両サイドいらないな。うん、これぐらいかな。で、確定します。で、すると、こういう風になるので。ちょっとちっちゃくてよかったかな。こんな感じで。で、今動きが前に進んでる動きなので、ちょっと後ろにこれをなびかせる感じで。あとで髪の毛にぶつかったところとかってのもちょっと調整した方がいいですけど、こんな状態ですね。で、ちょっと分割数を上げて、あとは背面マスクと一緒にスカルフトをしましょう。あと30分ですね。今日はちょっと短めなので、次回、ちょっと多めにやりたいなと思ってます。まあ、次回といっても、次回は Z ブラシの放送なので、次の次かな。次回は Z ブラシ、その次の、来週は Z ブラシ、再来週は Z ブラシコアという形ですね。なので交互にやっていきます。来週も同じ時間ですね。19時からなので。ちょっとここに折り目が欲しいですね。なので、折り目をちょっと彫り込みましょう。ちょっと
解像度が欲しいな。今日は本当に英語コメントが多かったですね。まあ日本ゴールデンウィークですからね。お休みに専念したいという方も多いと思うんで。はい、なんかすごい喉乾きますね。てか思ったら飲んでなかった。なんかこの時期唇めっちゃ乾くんですよね。なんか常になんかペロペロしてるような気がする。スタンダードブラシでちょっと凹凸をつけていきましょうかね。
ムーブブラシにですね、背面マスクとかをつけて、それでオルトキーを押しながら、こういうふうに操作するとですね、こういうふうに内側に押すことができるんですね。で、これで厚みも調整できるんで、とやってみるといいかもしれないですね。まあさすがにその後にちょっとスムーズかけたり、そういう調整が必要にはなるんですけど。あとでここに、リボンで結び目を結んであげれば、いい感じになるので、ちょっとその結んだ時に、ちょっと締まった感じになるようにしたいですね。髪の毛が、触れてくれれば、見やすくなるんですけど。この辺はフォルダとか全部まとめちゃった方が本来はいいですね。とりあえずは、ある程度で。こんな感じですかね。で、なんか左に比べてかなり、バサーっとしちゃってるので、ちょっと上に。持ち上げて、流れをある程度作った状態で。斜めから見ると、もうちょっと隠れててもいいような気もしますね。じゃあ、これを内側に。はい。シャツをちょっと調整して。カバンをちょっとどうしようかな、押し出したいですね、ここら辺。ついついここら辺は Z モデルあったらなと思っちゃうんですけどね。まあなくてもできるにはできるんで。あんま複雑なことはできないですけどね。
で、これが、ボタンの枠で、で、最初にボタンをつけたいので、ボタンの、ちょっと斜めになった感じを。ちょっと下に下げるか。こんな感じかな。そもそもこれガチンって押すと外れるような機構にはできるかな。大丈夫かな。で、これで、この側面のところをちょっとディテールをつけていきたいところですね。どうしようかな。両サイド同時にやらないで、まず先に片面だけやってから、入ってんの、スケールか、スケールの方で。ギズモでとりあえずこれをしちゃうすか。どうしたもんかな。で、もう片方も。こんな感じかな。ちょっと角がついてない。で、あとは、ここをちょっとだけ押し出したいって感じですね。ここの部分に、グループをちょっと割り当てて、逆ですね。
こんな感じかな。ここまで広がらなくていいので、上の部分だけ欲しいんだよな。こんなもんですかね。あんまり細かくはできないんですけど、とりあえずこんな感じで。あ、でももうちょっと上に引っ張ってもいいかな。こんな感じ。あと10分ちょっとですね。Yeah, I know about the fingers, like, it will be fixed, because this is just a temporary shape. Ashi mo mecha mecha hosoi desu ne.じゃあちょっと10分だけあるので手の位置だけ調整 しちゃいましょうか。一本一本これをやっていく必要があるので、まあちょっと時間かかるんですけど。
I have a good question for you, Fox. Like, why do Americans or the Western side likes zombies so much? I don't know, like, people prefer it, that's all. まあ、機能って言って、まあ、いろいろ追加していくと、まあ、便利にはなるかもしれないんですけど、なんだろう、意図して動かせないときに、意図して動かないような場面に結構不便だったりとかしますね。Well, not all countries, like especially UK, doesn't really have a huge like gun. They don't really like guns, I guess. Yeah. Like same for the Australia, they regulated guns, so I don't know. It's some kind of like a trope. Or like a typical like stereotype. まあ、体積維持して何かしたいっていうのは確かにやりたい場面はちょこちょこ思いつくんですけどね、思いつくんですけど、プログラミングするのが大変そうだなっていうのが、体積といっても具体的にじゃあボリュームだけ維持すればいいのかって言ったら、じゃあ別のところすごく動きますからね。そうすると、意図したところじゃないところが動き出しちゃったら、いや、これじゃないんだって話になりますし。Yeah, there is a couple of like games related to schoolgirls and zombies in Japan. I don't know why. But they are sometimes popular.Yeah, I really hate like posing hands because it's gonna take me so much time to actually adjust and like add volume, and then if I like screw up things, it's gonna be hard to like go back and forth. So I usually hate this like posing. So that's the reason why I kept it to the end, or the close to the end part of the posing.So I got the overall like
other parts of the shape done, and then I can just focus on the hand. So I usually have the hand separately, or having the hands in a separate like poly group. It's going to be easier for you to actually adjust. And you need to get the like bony landmarks and structures done, so it doesn't really feel odd. Have you checked the new sculpting tools in Blender? No. What kind of tools?
2.5D was the actual initial ZBrush development, so it used to be a painting software, but I don't think ZBrush is still a 2.5D tool, so like I see those kind of like conversations all the time, but it's a 3D sculpting application, so it's not a painting tool or a 2.5D tool in any way. Anyway, but yeah, it used to be. But since we're talking about ZBrush, like, let's focus on ZBrush. おっと、時間過ぎてますね。So, I was planning to do a 2-hour stream, so it is 2 hours and 5 minutes, so 5 minutes over. So I'll end my stream here, so I'll just finish my hand here and continue from the other hand next time. So next week will be ZBrush, and then the next week will be ZBrush Core Sculpt. So the continuation will be 2 weeks afterwards. 今日はここまでの放送になるんですが、まあ、ちょっと時間過ぎてしまったので、手だけ終わらせて終わりにしようかなと思ってます。次回は ZBrush Core ではなくて、ZBrush の方の、生放送になります。で、ZBrush Core の放送に関しては、再来週になります。なので2週間後ですね。を予定してますので。生放送についてなんですけど、他にもですね、5月9日に、榊さんの生放送をやる予定です。なので5月9日、10時、10時から1時までですね、を予定しております。で、ちょっと今回の生放送ではですね、ちょっと序盤からやってしまうとかなり悲しくてですね、作業が進まなくなっちゃうんで、まあ、アナウンサー控えてたんですけど、4月の26日のツイートを最後にですね、福井信明様がですね、亡くなってしまったのでですね、彼の生放送は、まあ、今後スケジュールとしては もちろん、できないんで、過去の生放送をもし、追悼という形でもし見ていただければと思います。今日ですね、お花を送ってピクソロジックからの花が届いたということなので、彼のご冥福をお祈りいたします。かなりちょっとすみません、悲しくなっちゃうんですけど、ちょっと話しとかないといけないなと思ったんで。まあ、自分からあまり福井さんに関して語ることはあんまないんですけど、かなり ZBrush を楽しんでいて、で、すごく教育も熱心でやっていて、いろんな人にやっぱものづくりだったりとか、何かものを作るときの楽しみみたいなものを教えて、それをやっぱ見て楽しんでいた方なので、多くの方にやっぱソフトウェアを触れていただき、でそれで楽しみだったりとか、作る楽しみみたいなものに目覚めていただければなって、日頃からまあお話ししててですね、
普及活動に勤めてたんですけど、まあそうですね、引き続き彼の意思も受け継いでやっていきたいと思ってます。先生としてもすごく立派でですね、やっぱZ ブラシライブの生放送を予定している枠の前に、事前に自分で作った後に、それで生放送に、なんていうか、のあの、まあ、じゅ一回準備して、一回作った後に、それを、作例にして、でさらに、それを実際に、枠内で見せられるようにっていう形で努力されていたので、いや、真似できないですよね。熱意がすごい方だったので。まあじゃあちょっと時間なので、まあ今日はここまでにしてですね、あまり悲しくなっちゃう話題はですね、まあ最後だけちょっとお話ししましたけど。よいしょ。じゃあ今日はここまでにします。あとですね、ちょっと手のシワとか、あとは反対側の手だったりとかっていうのはまた作っていきますので、次回以降よろしくお願いいたします。ではお疲れ様です。ありがとうございました。では、良いゴールデンウィークを。